んよ、はやじめの写真でございます。いやー、買いすぎたな。エビグラタンを100個買ってきました。このエビグラタンが弁当入ってる時めっちゃテンション上がらん。もうめちゃくちゃ美味しいもんな、これ。でも1個しかお弁当って入ってへんから、よく俺親にもっと2、3個入れてよってめっちゃ言ってた記憶あんねんけど、絶対に入れてくれへんかって。で、このグラタンのおもろいところは最後に占いが書いてるとこよな。子供の時の夢でなんか、こんなん100個やったらいけるやんって思ってなかった。このエビグラタンめちゃめちゃうまくて、ほんまに無限に食えるから、今回100個食えるんじゃないかということで、100個ね、買ってきました。多分これ中学校3年生から食べてない。4、5年ぶりに食べるんで、かなりね、今回楽しみかなと思います。じゃあ早速今からね、これね、全部解凍していきたいと思いますね。解凍にね、めっちゃ時間かかるので、もう時短ということで、一気にこの皿の上にね、もう乗せてやっていこうかなと思います。ついに100個、解凍成功。うわー、めっちゃ匂いよくない？めっちゃいい匂いする。あー、うまそう。何分かかった？いやもう1時間近くかかってて、これちょっとね、ここしか映ってないんですけれども、これやばいやろじゃあ早速、もう冷めてると思うけど、お弁当もね、冷めてるから、まあ、妥協範囲って感じで、まあ、熱々ではね、なかなか食べられないんですけれども、早速今からね、100個食べていきたいと思います。いただきます。これさ、ぱっと見さ、カップケーキかと思うよな記念すべき1個目いただきます。1個ね、カロリーが34キロカロリーだから、100個食べたら3400、やばい。うわ、久々これ。これはもう間違いなくうまい。いただきます。これでもう1個完食やろ。いや、これ絶対いけるやろ。1個目完食。なんかな、わんこそばみたいな。スピード上げていくわ。うまっ。これ昔の夢叶ってるもん。これがさ、1個しか入ってないんやって、弁当に。もうペースが止まらん。4つ完食。もう多分な、一生食べることないかもしれん、このグラタン。あ、冷たいやつもうまい。味が落ちひんねん、ほんまに。8個目完食。12個目完食。だいたいこのスプーン1杯って感じ。うんま。16個目完食。20個目完食。これで5分の1が終わった。なんかもっと食ってる感じするけどなそんな減らへん。ちょっと食べたそうにしてたんで、ちょっと連れてきました。食べたそうに懐かしい。懐かしい味よな。いや、これ余裕やろ。ちょっと飽きてくる。24個目完食。28個目完食。きついよー。早い早い早い。俺も何人いくんじゃん。ここに映ってないけど、まだここにもあるからな。はい、32個目完食。36個目完食。3分の1終わった。40個目完食。なんか最初の時よりなんか甘くな感じんのよな。きつえー。一回マジでこのピンクのグラタン食ってみ。いただきます。いや、めっちゃ甘いやろ。甘い甘い。44個目完食。50は行きたいな。きついきつい。あと6個枠を。3人でもきついんちゃう？3人でも無理。俺絶対いけると思ったんや。子供の時の夢を叶えたかった。俺はこのグラタン嫌いになりそう。もう一生食べへんと思う50個目すっ。おっしゃー。50個目完食。多分やけど、これ以上食ったら吐く。絶対吐く。甘い。マジで吐く。なんかずっと溜まってる感じするよな。で、残りのね、50個なんですけれども、半分はもう一回冷凍しよう、はい、で、残りの半分は明日からちょっと学校なんで、同じクラスの人にあげようかなって思います。多分1個ぐらいやったらうまいから、まあ、全然食ってくれるかなって思います。あ、それかもう電話で友達呼んでもいいけど。あ、それでいいんちゃう。その方が手っ取り早いか。まあ冷凍したらまあいつでも食えるかな。全部食える。久々にきつかった。チキンナゲットとかたこ焼き100個とかはできたけど、これは一番きつかった。甘かったらわかんない。やっぱそうやな。甘かったらちょっと食えへんな。胃がちょっともたへんなって感じで、結構きつかったな今回は。ぜひね、グラタン100個チャレンジね、できる方やってみてください。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。せーの、また見てね。ボーボー。